はい、こんにちは。今日はコーチングの話をしていきます。セルフコントロール力を高めていくと幸せになれますよ、幸福度高まっていきますよ、そんなお話をしていきます。もうそろそろこの季節ですから、こんな格好ちょっと寒いんじゃないかって思われるんですけどね、ちょっとトレーニングをしてきたその帰りなので、今体がポッカポッカしてるんで、皆さんからしたらこの姿見たらちょっと寒いって思うかもしれないですけど、そこは温度差があるということで、皆さんの部屋ね、暖かくしてみてくださいね。はい、ということで今日は、セルフコントロールの話をしていきます。コーチングなんかをしているとすごく大事だっていう話を何回も何回もしてきたと思うんですけれども、今回はシカゴ大学の実験から引っ張ってきました。で、被験者の人にスマホっていうものを渡して、自分がどんな欲望とか衝動を感じましたかとか、どんな欲望に負けませんでしたかっていうようなデータっていうのを記録してもらったんですね。要は、タバコを吸いたくなった時とか、お菓子を食べたくなった時とか、ついつい眠気に負けてしまいそうになった時とかっていうような時に、自分はどういう行動をしましたかっていうのを記録をつけてもらったと。で、その結果セルフコントロール力、要は喫煙したい、タバコ吸いたいなと思った時にそれを我慢したとか、お菓子甘いもの食べたいなって思った時にそれを我慢したとかっていう風に、セルフコントロール力が高い人ほど人生への満足度っていうのは高い傾向っていうのがあったんですよね。で、これは短期的にそういう我慢ができる人、長期的に我慢ができる人に関わらず同じ結果になりました。はい、で、欲望を抑える、要はタバコ吸いた時に吸わないとか、ケーキを食べないとかっていう方がつまらない人生だって思われがちなんですけれども、実はセルフコントロール力がある人の方が嫌な目に遭うことも少ないし、人生を全体で捉えた時の満足度っていうのは高い傾向があったんですね。で、しかも心の葛藤っていうのも少なくて、心とか脳が消費する傾向も少なかったという結果なんです。例えばダイエット中に衝動に負けてもうケーキを食べてしまった、500キロも摂取してしまったっていう罪悪感を感じるよりも、ケーキ500キロカロリー食べなくて済んだ、これはウォーキング何時間歩くのと同じ効果なんやっていう風に打ち勝った時の喜びの方が大きいっていうことなんですよね。しかもセルフコントロール力が高い人の方がいい仕事にもつけるし、年収は高いし、長生きするし、健康でいいことづくめっていうデータもあったりするんですよ。こう考えたら、ちょっとした我慢をする、ケーキを食べないとかタバコを吸わないとかお酒を飲まないっていう方がはるかにいいんだなっていうことがもうこれだけでもわかるんですね。じゃあそんないいことづくめのコントロール力っていうのを高めていくためには、どういう具体的なことをするのがいいかっていうと、欲望、つまりやりたい、食べたいな、何々したいって感じた時に、その衝動に負けそうになった時に代わりに起こすアクションっていうのを決めておきましょうと。まあ、メンタリスト DAIGO さんなんかもよく言ってますし、僕も別の動画なんかでよく言ってるんですけど、 If then プランニング、もしもこうなった時に、こうなりそうな時に代わりにこれをするっていうプランを立てておくっていうことなんですよ。例えば二度寝をしそうになった時には、カーテンを起き上がって開けるとか、甘いものを食べたくなったら水を飲むとかっていう風に、コツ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 と代わりのアクションっていうのを決めて実行することって言っていただけたら、皆さんのセルフコントロール力っていうのは自然と上がっていくことになります。つまり我慢をするんじゃなくて、そのケーキを食べたいと思ったらケーキを食べないことだけをするのではなくて、ケーキを食べる代わりに水を飲むとかっていう風にアクションを起こすということですから、これは決して欲望を抑えつけるっていうものではなくて、代わりの何かをしていくっていうものになりますから、あそこは勘違いをなさらないで、優先プランニングというものをぜひ活用していただけたらと思います。そうしていくと年収は上がるし、仕事にもいいところにつけるし、健康的にもなるし、人生全体の幸福度が高まっていきますよっていう話ですので、ぜひ優先プランニング試してみてください。これ結構効きますよ。僕もね、最近ちょっと筋トレのねモチベーションがねなかなか上がらなかったりするんですけれども、ちょっとその優先プランニング試してみることによって、二度寝するくらいだったら別の部屋に移動するっていう風に if then プランニングをかけてるんですけど、その別の部屋に移動すると、その部屋にはなんと腕立て伏せ用のプッシュアップバーが用意してあるんですね。これはもうやるっきゃないしょってなるんで、朝夜ですね、必ず50回ずつ腕立てをするっていう風に決めてるんで、それをやるというような形でやっていきます。おかげでね、見た目にもちょっとね筋肉がついてきたりしているんで、ありがたいかなという風に思ってます、自分で立ったプランに対してね。はい、ということですんで、皆さんもぜひ if then プランニングやってみてください。ということで本日の動画以上とさせていただきます。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ、またね。本日も動画を最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この動画が面白かったな、役に立ったなっ
という方はですね、ぜひグッドボタンと、それから下のチャンネル登録ボタンもお願いします。それから皆さんの強みを引き出したりとか、あるいは伸ばしていく、そんなですねコーチングもやっています。興味のある方、セッションを受けてみたいという方はコメント欄、もしくは Twitter の DM からお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。